はい、こんにちは、村田らしです。今回ですね、今回は、今日は金曜日なんですけど、僕の電話は日曜日なんですけど、明日からね、土日をかけて、ジュニアオープンという18歳以下の試合があります。それはね、結構かなり自分にとってかなり大事な試合で、優勝したらいいことがあるというね、まだ、正式に発表されてないんですけど、アジアオリンピックがなんちゃらとか、結構ね、正式には発表されてないけど、結構本当に自分にとって大事な試合が、あるんですよ。それはね、18歳以下という試合で、プロでもアマチュアでも出れます。なので自分が本当にこの試合に出るのは年に1回なんですけど、でもね、毎年毎年そのキッズが10歳から、18歳ぐらいまでおるんですけど、すごいキッズがレベル高いです。なので、ね、今回の企画は、練習も含めてやっていくんですけど、僕がね、注目する10代若手キッズを、ちょっとね、何人か紹介していこうかなと思います。優勝候補やったり、この人はマジで将来来そうとか、かっこいいサーファーとか、自分がね、思う若手、すごすぎるサーファーを何人か紹介していこうかなっていう企画にしていきたいと思います。その後、サーフィンをね、ちょっと練習の風景を出していったり、ちょっといつもとは違うスタイルで、紹介というか、この人はぜひチェックっていう、もう目をつけるべきというね、選手を今から、ちょっと紹介していこうかなと思います。チャンネル登録よろしく。はい、それではね、まずね、1人目、僕が注目するサーファー呼びたいと思います。名前言ってもらっていいですか？はい、長澤優馬です。はい、長澤優馬、優馬くんなんですけど、地元がね、一緒の三重で一緒なんですよ。何歳ですか？14歳。14。はい、はい、もうね、若手でトップですよ、もう。いや、最近モブチームに入りましたよ。そうですね、最近、はい、モブという村上俊くんが引っ張ったチームがあるんですけど、そのチームにもね、入ってすごい今活躍しとって、三重チームですね。はい、アクくんのサーフィンで勉強させてもらってます。じゃあね、本当は今回優勝候補でボーイズクラスでかなり優勝候補で、今回ロスさんのコーチングも一緒に受け取ってかなり優勝候補なんで、皆さんもね、ぜひチェックしてみてください。ちなみになんですけど、好きなサーファーいますか？好きなサーファーはイタロ・フェレーラが好きです。で、同じ見えということでね、一人目紹介してさせていただいたのが長澤優馬君です。もう日本のトップになると思うので、ぜひチェックしてください。ありがとうございます。それではね、2人目、僕がかなり注目しているサーファーを、呼びたいと思います。もうかなりね、自分の中で、トップクラスに、注目しています。これは自分だけじゃなくて、僕の世代とか、もうみんなもね、注目しとって、もう業界の方ももちろん知ってると思います。ちょっとね、早速呼びたいと思います。名前は？岡野蓮君。はい、岡野蓮君です。何歳ですか？11歳。はい、今回ね、キッズクラス、はい、キッズクラスでもう余裕の優勝候補なんで、ちょっと、ね、優勝期待します。意気込みとかある？意気込みはキッズ最後なんで優勝して終わりたい。そうやな、最後やから優勝したいな、はい、自分もね、ジュニア最後なんで優勝したいという気持ちがあります。頑張ろうか、はい、好きなサーファーとかおる？もちろん村田嵐だよですなあ。それ無理やりすぎるよな、本当のこと言っていいよ。本当は外人とかグリフィン、コラフィン、グリフィン、あ、かっこいいよな。いいですね。はい、ということでね、キッズクラス余裕の優勝候補で、もう来年とかにはプロになってくれると思います。来年にプロになってありがとうございます。はい、しかも同じ紫ソースなんですよ。だからね、ちょっとチームメイトとしてもこれから頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ頑張ろう。チャンネル登録よろしく。はい、自分も今練習してきたんですけど、ね、ちょっと今急遽ね、ちょっと見つけたんで、優勝候補の、自分がね、マジで注目しとる選手、3人目なんですけど、ね、ちょっと早速呼びたいと思います。こんにちは。お名前は？黒見天使です。はい、天使です。もう天使はね、何歳でプロになったの？13です。一緒なんだよな、嵐と。すごいっすね。で、普通にね、こうやってやってるけど、いつも仕出したとかで一緒に練習しとるよ。そんなね、天使プロ 100% の優勝候補。ありがとうございます。ボーイズクラスなんですけど、余裕なんだ。余裕じゃないです。いや、本当にボーイズクラスは天使が優勝っていうのは自分は予想しとるんで、期待します。ちょっと意気込みいいですか？期待を裏切らないように頑張ります。
まあ一応聞くんですけど、まあ好きなサーファー村田嵐ですよ。はい、もちろん、それ無理やりでしょ。本当は、本当に誰なんですか。本当は、日本人か。誰なんですか。イーサーウィンか、ジュリアンです。素晴らしいサーファーですね。サーファー系、フロー系。あ、フロー系。ジュリアンは違うな。いや本当にね、試合は明日か、明日明日です。明日なんでね、ちょっとお互い千葉に住んどる、まあ頑張っていきたいと思います。でちなみなんですけど、今日チクラで使っとる板って何ですか。キオザワデザインの V8 っていうモデルです。シングルコンケープなんですけど、ちょっと改良してこういう軽い波でも乗れるようになりました。すごいね、調子いい。めっちゃ調子いい。エコナミからでかい波までいける、いける感じ。この間まではちょっと軽いってダメだったんですけど、今改良して今もう軽いのでも全然走って、すごい調子いい。すごいですね、13歳でプロになった選手が愛用するサーフボードみたいです。最高最高です。はい、それではね、4人目、僕がね注目するサーファーを呼びたいと思います。まあこの選手はめちゃめちゃ体がでかくて、本当にパワーサーファーで、まあ、自分がね、小さい頃から注目するサーファーです。ちょっと呼びましょう。こんにちは。名前は、ロス・バトソンと申します。まあ、今回意気込みとか教えてもらっていいですか。僕はジュニアクラスで全力頑張りますんで、よろしく。はい、というのはね、冗談なんで、今回、今回のジュニアオープンでコーチをしてもらうロス・ボトソンさんです。じゃあ、まあ、いつもね、毎回あの試合はロスさんをにコーチングしてもらったんですけど、今回もね、よろしくお願いします。今回勝ちましょう。よろしくお願いします。今回はね、今年最後の試合なんで、ちょっと気合い入れていきたいと思います。よろしくです。まあ波あって、コンディションも良くて、はい、水も綺麗でね、いつもの千葉とまた違う千葉に来た感じで。そうですね、千葉は千葉でも全然波とか、あの水の綺麗さとか、なんか環境っていうか、地域とか全然違いますね、雰囲気。はい、はい、まあ、水もあったかいでしょ。あったかいです。じゃあやっていきますか。試しましょう。お願いします。はい、じゃあ最後のセッションで、Get out there, get it done。はい、じゃあ最後何本か乗っていきたいと思います。最後の板のチェックでございますんで、yes. 期待しますんで、yes. フィニッシュお願いします。フィニッシュ。フィニッシュマヌーバーでフィニッシュ。はい。フィニッシュ。フィニッシュ。みんなでいい。ラウンド2始まります。ロスさん、今回は何人、生徒何人いるの。今回は 1,2,3,4,5 ですね、5人ですね。一応試合として4名ですね。明日が、はい、3人で、日曜日が1人ですね。アンダー16歳3名で、アンダー18歳1人。気合入りますね。あ、もうエンジンかかってるよ。I'm ready, you ready? I'm ready, let's go。チャンネル登録よろしく。はい、というわけで、ね、今日は練習1日してきました。試合は2日後からなんですけど、まあ、今日の企画としては明日からボーイズクラスが始まるんですけど、自分はね、ジュニアクラスなので、明後日です。だからその今回ね、めちゃめちゃ注目している選手を、3人選んで、インタビューというかね、意気込みを聞いてきました。はい、まあそのね、絶対に優勝するっていうか、まあ、僕が注目して、まあ、みんなも視聴者の方もみんな注目すべき、プロサーファーとアマチュアサーファー、ヒットサーファーたちを、紹介してきました。
まあ、インスタの方もねチェックしてもらったらすごさが分かると思うし、まあ、今回優勝候補として、まあ、僕が優勝するやろうなっていう選手を、見切っていきました。はい、それではね今回はこんな感じで終わっていきたいと思います。今回もご視聴ありがとうございました。まあ、明日は試合の前日ということなので、まあね、試合前プロサーファーがどういう過ごし方をしてどういう流れで試合前過ごしているのかっていうのをアップできたらいいなと思います。はい、今回はこんな感じで終わっていきます。今回もご視聴ありがとうございました。ちょっと、ね、おもろかったなとか思ったら、チャンネル登録とインスタグラムのフォローよろしくお願いします。ロスさん、何それ、うわ、いっぱいもらってるじゃん。お土産いただきまして、うなぎパイともう一個はちょっと分かんないですけど漢字読めないんで、これ何、これちょっともらっていいですか。ダメダメ、何これはね、うん、申し訳ない。うわ、欲しい。ロスさん、今日さ、遅刻した。いやいやいやしてない。今日はねすげえ早かったですよ。さすがっす。ちょっと15分前だったかな、10分前。早すぎた。いや、今回ね、ちょっと一瞬来た車がね、借り物で80キロ以上飛ばさないんでちょっと心配して早めに来ました。すごいね。ああ、成長したっすか。はい、もうバリアリ、じゃあ生徒にも成長してほしいですね。うん、フィニッシュのムヌーバーを期待したいんですね。はい、やっぱりね、やっていきましょう。はい、僕は時間守れるようになって、嵐もね、フィニッシュを守ってくれればわかりました。幸せだね。そうですね、はい、ありがとうございます。では、また明日。さよなら。はい。